最高月収とか最高年収、はいはいはい、一番売った月5,900万円。経験人数とかってどれぐらいするんですか。いやちょっと動画で言ってドン引きされないか心配なんですけど、僕4桁くらい450万決まったんですよ。450万、はい、で終わったってことですねで本日は3日間で1億円売り上げた伝説のホスト安室玲さんにインタビューさせていただきます。安室さんよろしくお願いします。よろしくお願いします。以前紹介させていただいたあのローランドさんでも1ヶ月で最高の売り上げが6000万円ですけど、なんと安室さんは3日間で1億円を稼がれたという。はい、そうですね、3日間で1億円いかせていただきました。いやまあ史上最強のホストということでもう間違いないでしょうね。そうですね、うん、日本一の自信ありますね。日本一ですよね。はい、そんな時給で言うといかがなんですか。1000万弱ぐらいの、ちょっと詳しい時給計算はしてなかったんですけど、はい、聞いた話によると一郎選手の時給超えたっていう話は。マジですか世界の一郎の時給を超える方に貴重なお時間いただくなんて大変僕恐縮なんですけどいいですか。本当にとんでもないです、とんでもないです。じゃあ早速やらせていただきます。はい、よろしくお願いします、はい、よろしくお願いします。では早速ですが、安室さんはホストを始められたのっていつ頃なんですかね。18歳の時で、はい、今が27で今年8の代なのでちょうど10年前ぐらいですね。ああなるほどなるほど。なんか始められたきっかけとかってあったんですかね。もともとは僕福島に住んでまして、福島からその東京に上京してすぐ新聞配達やってたんですよ。で新聞配達やってて、まあ、ちょっといろいろあってこう新聞配達やめたいなって思ってた時に、その営業先のキャバ嬢の女の子にホストしないって言われて、でそれ寝る時間あるのって聞いたら、あホストは寝れるよって言われて、はい、あじゃあホストやるわみたいな。あなるほど、じゃあスカウトの方にスカウトされたって感じなんですね。はい、そうですね、キャバ嬢の方にホスト勧められてっていう感じです、ね、相当センスありますね。じゃあキャバ嬢の方も相当見る目があるんで今頃億万長者でタワマンの最上階とか住んでるって感じ、ね、その子は葛飾区の普通のアパート住んでました。あそうなんですね割と質素な感じで質素な、はい、でもそのあれですよね、イケメンの新聞配達のお兄さんとして生涯を追ってしまうのではなく、天職のホストに出会えたのはその女性の方のおかげなんで。いやもう本当にホスト天職だなって思ってますね。その方のおかげです。ちなみになんですけど、はい、3日で1億円稼がれたということで、今までで一番お金を使われてからったっていくらぐらい使われたんですかね。一番使ってくれた子がちょうどその3日で1億売り上げた時に一番使ってくれた子なんですけど、その子は4,800万1日で使ってくれました。4800万ですか、はい、凄まじいですね。僕の生涯年収より絶対高いと思う生涯年収より絶対高いと思う。ちなみにその方って何されてる方なんですか。その子はその家がもともとお嬢様で、でその家の家業プラス、まあ、その風俗もやってくれてって感じですね。あなるほど、じゃあなかなかの太客の方がっていう感じで。そうですね、その子はある地方で伝説になった女の子なんですけど。そうなんですか、ね、面白そうですねそうですね、すごい子でしたね。その子は僕も尊敬してましたね。あそうなんだ、安室さんでも尊敬する、はい、いやもう本当に感謝もそうですし、すごい、はい、その子にはそのいや室さんが尊敬できるからって言ってもらえてたんですけど、はい、いやむしろ僕の方こそ感謝してますっていう感じだったので。あ、はい、そういった太客の方をすごい大事にして、で、まあ、時には育てることも大事っていうことはよく言ってたんですけど、リアルなんですけど、もともとそういう社長の娘さんだとか、はい、あとはもともと風俗で働いてた、はい、まあ、ある程度お金に余裕があるって方もいらっしゃると思うんですけど、うん、はい、時には、まあ、コンビニとかでアルバイトをしてって、うん、でもっと担当の方に喜んでもらいたいっていう感じで、はいはい、まあ、例えばその夜の仕事だったり、はいはいはい、移る方とかいらっしゃるじゃないですか。いますね、そういうのってやっぱ結構あったりするんですかね。いやもう全然そういうことはもうあります。もう何度も何度もそういう経験はありますね。そうなんですね、はい、やっぱり一般的なイメージで言うと風俗ってすごい大変な仕事だったりするじゃないですか、うん、やっぱりその風俗で、大変なことを知ってまでも、うん、やっぱりその担当の方と一緒にお酒を飲んで喜んでもらえる瞬間っていうのはそれだけやっぱサービスとして価値が高いという認識なんですけど、うん、ね、ありがたいですよね。なんか僕の中ではそのなんか女の子が例えばじゃあもともとアルバイトとかしていて、そこからこう風俗、例えば風俗とかじゃあその夜の仕事を始めるってなった時に、僕はもう全然否定派じゃなくて、そうなんかむしろその
そんだけ言ったらこう本気で例えば指名してくれようとしてるところなので、もうその子の人生にとってもうこの時間が一番謳歌した時間だってなるように、なるほど、もうそれをその子にとにかくもう人生で一番謳歌させられることをもう一番目指してやってますね。死ぬ時にその時間を思い出すじゃないですけど。なるほどなるほど。本気で好きになるってことは多分あるんでしょうけど、 そうですね、それ以上に大金を貢ぐっていうか、うん、払いたがる気持ちっていうのがよく分からなかったんですけど、やっぱりそういう一生の思い出を作って その子の中でもこの人を1位にできたっていう、うん、多分喜びだとかそういったものがそうですね、あるんでしょうね。多分その好きだけじゃお金そこまで使えないと思いますね。そうですよね。なんかこう逆の立場でこう彼女がいたとして、はい、彼女が好きだからって言って全財産渡せるかって言ったら絶対渡せないじゃないですか。まあ、僕のサイゼでも割り勘にしてくれないもう安室さんの動画でちょっと勉強させていただいたんですけど、ホストというのは、まあ、イケメンだとかトークがうまいだとか面白いだとか、まあ、気が利くだとかいろいろな要素があって、そのトータルポイントが高いやつが締め取れるっていうことをおっしゃってたんですけど、はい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 、逆に言えば、まあ、あんまりイケてないような感じの普通の人の男性で何かしら魅力があれば、うん、もしかしたら売れてしまう可能性っていうのは全然あるんですか。いやもうむしろその見た目に関して言うと、はい、見た目がイケメンなことが大事なんじゃなくて、その人史上最高であればいいんですよ。おだからその不細工な人でも、その人史上一番清潔感があって、はい、その人の人生の中で一番かっこいい状態であればいけます。あ、そうなんですか。誰でも売れます。あ、誰でも売れるんですね。誰でも売れます。あ、逆にイケメンなのに売れない人っていうのはもうその人の性格人格とかっていうところにやっぱりその指名をもらえない理由っていうのがあるんですよね。なるほど。だからそこを改善すればもう売れますし、はい、動画の中で枕営業は最上級のおもてなしというか、うん、そういう接客だとおっしゃってたんですけど、ちなみにその今まで、うん、あのまあ経験人数とかってどれぐらいいるんですかね。いやちょっと動画で言ってドン引きされないか心配なんですけど、経験人数で言ったらでもあの普通に言っちゃいますけど僕4桁ぐらい言ってますよ。え、4桁。僕4桁ぐらい普通に言っちゃいますけども、あのよく学生時代ってあの10人行ったらやりちんだやりまんだとか言うと思うんですけど、はい、僕全然4桁言ってますよ。あ、4桁、はい、あ、それは想像してなかったですね。まあ、3桁は想像できたんですいやちょっとあの偉そうに言うことでもないんで、ね、あのあれ素晴らしいことです。あのそれだけの方を幸せにしてきたという、いやあのむしろ不幸にしてきた人の方が多いかもしれないんですけどあの特にやった時期っていうのがやっぱり、あ、もちろんその今の人数って学生時代とかも含めてなんでけど、はい、ホストなってから新人の頃ですね一番多かったのは、うん、とにかくもう最初の入店してから新人ホストとして入店してから1年ぐらいの間は1日3人とか4人とか平気ではしごしたりとか、まあ、これもちょっと理由があるんですけど、あの先輩ホストにその売れ方ってどうやったらお客さんの指名もらえるのかっていうところを聞いたら、やれって言って言われたんですよ。お前これ使ってこいみたいな、はい、って言われて、そうなんだって思ってやってたっていう。そうなんですね、はい、でちょうどもう本当に20歳ぐらいの時に ED になってしまって、はい、いやマジでその立たないっていうやれないっていう風になってしまって、うん、でも自分の大事なその太いお客様とかにも全然立たないみたいな感じになってしまって、はい、でその言った武器にできないわけじゃないですか。もう そうですね、そこからは武器にせずにトークっていうところとかで、そのここ以外の言うたらこう関係の作り方っていうところを覚えてからは逆にしなくなりました。あ、そうなんですね。だからもう今のその4桁っていうのは本当に学生時代から20歳とか21とか、え、もうその間の話です。その間に4桁いった、その間に4桁ぐらいいってるって。じゃあもう本当にその間の話です。1年2年とかでもう、じゃあ1年で500人とかそれぐらい全然、多分1年の中で、はい、あでも絶対500はないですけど、365日なんであれなんですけど、多分やらない人かも入れてもでも200〜300は1年で絶対言ってますね。ものすごいですね。なんか全然想像してたレベルとホストの、そうですね、世界の規模ってやっぱ全然もっとでかいものだと、はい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 、もうめちゃくちゃストイックにそこはやってたので。なるほどなるほど。ホストのお客さんでよく聞くのが、まあ、ツケを貯めて、うん、まあ、飛ぶお客様がいるっていう、はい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 、よくなんか、まあ、都市伝説であったりするじゃないですか。俗に言うも売りかけ飛びってことですね。売りかけ飛びって、はいはいはい、そういうのってなんか今までされたことですか。あ、もう僕あります。 あるんですか。ありますあります。あのちょうど新人の時ぐらいに、450万ぐらい一撃で飛ばれたりとか。飛ばれたんですか。はい、あの
もう本当に最初初めて泊まれた時の金額は僕2万なんですよ、はいはい、でその時の新人の時なんで、はい、うわ2万めちゃくちゃ高いなって思ってて、はい、でその後にちょっとまたこう2、3ヶ月後ぐらいに10万泊まれたんですよ。したらあ2万なんか全然痛くなかったなって10万は痛いけど2万は痛くないになったんですよ、はいはい、でそのまた 1,2 ヶ月後ぐらいにあの70万ぐらい泊まれたんですよ。で痛えなーってなってでもその10万なんかちっちゃかったんだみたいな、はい、でその70万泊まれた後に450万泊まれたんですよ。450万、はい、で終わったって思いましたねやっぱり自分で何とかしないといけないって感じなんですかね。そうですね、売りかけ飛ばれたら基本的にはもう自分のお給料から埋めなきゃいけないので。ああなるほど。もうで大変でしたね。あちなみにその子は僕と捕まえたんですけど。あ捕まえて回収しました。捕まえて回収したんですけど。あそれはよかったでもありますあります、全然売りかけもうそういうのが多々あったって感じなんで。はい、はい、安室さんは歌舞伎町の頂点に立たれているナンバーワンのホストじゃないですか、うん、はい、今までの最高月収とか最高年収とか差し支えなければ教えていただければ、はいはいはい、最高が5、5900万ぐらいだったかな。多分あの一番売った月が5900万ぐらいですね。売り上げが売上げ5900万。それ以外とかもなんか給料明細とかもあるんですけど。あ本当ですか。それ以外とかだったらまあ大体1900万ぐらいお給料あったりとか1700万1500万とか、低い時でもまあなんだかんだ5、600ぐらいは、はい、お給料ありましたね。でも僕あまりお金に興味ないっていうか、あんまりそうですね、1億とか2億まあその規模のお金を稼ぎたくてやってるわけじゃないんで、はいはいはい、もっともう結構野心の塊なんで、はい、野望の塊なんで、もっともうすっごいでっかいことをしたくて。それはすごいずっと聞きたかったんですよね。あ本当ですか。はい、はい、例えばもう、まあ、3日間でもう1億円売り上げて、うん、で世の中の女の子からもうモテまくって、で、はい、このお店も開いて、はい、まあ、順調にいってて、うん、まあ、その先に何か目標があって、でさらに先に多分なんか漠然としたなんていうんですかね、夢というかビジョンがなんかあるんだろうなってなんか想像してたんですよ、まあ、そうですね。ちなみにもう僕の中では漠然とじゃなくて、もうめちゃくちゃ明確なもう目標というか展望がしっかりあって、まあとりあえずでもちょっとこれはまあまあ一応自分の身内の従業員には伝えてあることなんですけど、はい、先のもう最終ゴールのことはちょっとちょっと楽しみにちょっと取っといてほしいっていうので、ちょっとあえてシークレットにさせてもらうんですが、はい、とりあえずその自分の野心野望とかっていうのがもう従業員も含め自分も含め、もう男の生涯手に入れたいものすべて手に入れるっていう野心があるので、もうそこに向けてのまずはこの1店舗のホストクラブからそこにどう実現するかっていうところを逆算して数値も出して、もうすごいあらゆる側面でこういろんなケースをこう想定して、今回のコロナとかみたいな感じで景気がどうなるとかっていうのも想定して、もうそれを実現するための数値っていうのも出してるんですよ。でそこを含めた上で10年でとりあえずまずホストクラブ自体は30店舗、とりあえず30店舗作るっていう。30店舗もう歌舞伎町の 大王というか王様ですね。もう10年以内に10年以内に絶対作ります。僕は先に宣言させてもらうんですけど、あ絶対作ります。有言実行していただきましょうね。そうですね。まあ、ホストクラブという文化はやっぱ海外から見ても、まあ、すごい珍しい文化で、まあ、日本独自の、はい、まあ、文化であって、まあ、外国人の方もいろいろ注目してると思うんですけど、うん、やっぱり例えば Tinder とかで男性の方と会ってデートするときはやっぱり、まあ、お金とかかからないですけど、うん、まあ、ホストクラブに来るとやっぱ特別な体験ができるということで、はい、まあまあ、特別お金がかかったりするじゃないですか、はいはいはい、やっぱ普通のデートとホストクラブに来るってことはどういったところがやっぱ違ってきたりするんですかね。でもそうですね、ホストクラブに来たらやっぱりその空間と、うん、でもやっぱそのホストってやっぱ独特ですよね。なんかその他のじゃあ環境下で男の人に囲まれて自分に集中してもらう場所ってないと思うんですよね、はい、そう言ったらもう例えばじゃあクラブとか、 そのなんか男女の社交場みたいなところでもいろんな男女がいて、でその中でおのおのに好き勝手してるって感じじゃないですか、はい、もう一つの空間で自分にこう焦点合わせてこう男の人に囲まれるっていうのはやっぱ他の環境ではないと思うので、はい、それがやっぱりホストクラブのまず料金というかあってことだと思いますね。
まあ、うん、なるほどなるほど。じゃあ例えば姫様って言われて、はいはいはい、コール受けるっていうのは多分珍しいというか、うん、はいはいはい、まあ多分今まで、まあ、メガネかけて読書しててなんか、まあ、相手にされなかったらホットクラブに来れば主人公になるとか、はいはい、そういったことでやっぱり、うん、まあ、特別なプレミアな料金として、うん、そうですね、もうそういう、もう本当に他には体験できない特別な時間を提供しようっていうのはもうそれを目指してずっとやり続けてはきてて、うちのお店とか会社のその理念とかにもこの出会いがあってよかったっていうのと、この時間があってよかったと思われるものの提供っていう、それがもう理念でやってるんで。あ、なるほど、はい、じゃあホストクラブに来たら、まあ、今までなんか普通のデートだと思ってるような方々も特別な体験ができてすごい楽しい思いができるっていうことですね。そうですね、あの実際にだからもう女の子側としても、うん、ホストに行くイメージと実際に来てのイメージは絶対違うと思います。ああのディズニーランドって一歩踏み入れれば夢と魔法の王国みたいな感じでクラブも一歩踏み入れれば夢と魔法の王国でお姫様になれるっていう、うん、もう本当にそういう風にするつもりでやってますね。あ、なるほどなるほど、はい、あ、それは納得できますね。もう本気で、あの嘘みたいに本気でやってますね。お、はい、一歩入ればじゃあもう本当におとぎ話の世界というか、うん、そうですね、もう聞いてる話と実際の話は違うっていう時間にするっていうのはもう、はい、もう当然そうしてますね。あ、なるほど、はい、おはよう、どうしていいの？前から見るからお前には負けねえからって言われてるんで、うんうんうん、自分も火ついちゃって、うんうん、意識してるのはまあミクより。あ、お疲れ様です。アドレナリンと不安とで、まあ、寝れなかったりとか、ご飯思うように食べれなかったりとか、あと吐いても食べても全部吐いちゃったりとか。ミクさんどうされました？この出会いがあってよかった。